こんにちは。ジオメトリーノードマニアのヘイジです。今回はブレンダーのジオメトリーノードを使ってアニメに出てきそうなキャラクターがスピンするエフェクトを作る方法を紹介します。突然ですが、自分のキャラクターを回転させたいと思う時はありますか？リアルな竜巻のチュートリアルは見たけど少し違うなって思いますよね。よくアニメで見かけるのは筒状にぐるぐる回るような表現だと思います。今回はノードをつなぎ合わせるだけで回転する時のエフェクトを作ります。方法としては軸となるカーブに円柱をインスタンス反映するだけです。まずは回転する軸や円柱の横幅を調整可能なエフェクトを作ります。その後で回転していることが伝わるようなラインも足し込んでいきます。今回も一緒に手を動かしながら楽しんで学びましょう。このチャンネルではブレンダーのジオメトリーノードを使った遊び方を紹介していますので、興味ある方はチャンネル登録と評価をお願いします。それでは早速作業に入っていきましょう。まずブレンダーを起動してデフォルトのキューブですね。こちらを選択した状態でジオメトリーノードタブに移動して新規を押します。名前は GN1 としておきます。そして今回はこの立方体自体は使いません。ベースとなるのはカーブになります。ただ今回はカーブを操作したいので二次ベジエを使っていきたいと思います。シフト A カーブプリミティブの二次ベジエ、こちらを選択してグループ入力と入れ替えます。この二次ベジエは3点ベクトルを入れるところがあって、この開始っていう点からこの中点ミドルですね、ここを通って最後の点、これを結んだものをカーブにするというプリミティブノードになっています。今回は縦に伸びたような形にしたいので、まず開始の X を0にします。間については XY が0、Z を1にしてみます。終了についてはこちら Z を2にしておきましょう。するとこのような、今はまず上に伸びたカーブができました。今回はこの最後の終了の地点、ここを操作できるようにしたいので、ここをグループ入力に接続しておきます。ここエンドというふうに出ています。これで二次ベジエの追加が完了です。今はこのポイントが少ないので、ポイントを制御できるようにカーブリサンプルを追加しておきましょう。シフト A カーブ処理、カーブリサンプルを追加しておきます。ポイントの数は一旦50ぐらいにしておきます。では次にこのポイントに円柱をインスタンス反映していきたいと思います。シフト A インスタンス、ポイントにインスタンス作成、そして反映するのはシフト A のメッシュプリミティブの円柱ですね。こちらを選択しインスタンスに反映します。で、円柱のこの幅が広いので、この深度を調整して円柱の縦の長さを短くしたいと思います。今回は 0.3 ぐらいにしておきます。こんな感じですね。そして今すべての円柱が同じ大きさになっていますが、これを回転だったり竜巻のように少し下の円柱は半径を小さく、上に行くにつれて大きく、または途中で大きくなってまた小さくなるといったように、この円柱のそれぞれの半径を操作できるようにしていきたいと思います。スケールを調整するので、使うのはこのポイントにインスタンス作成のスケールになります。で、今回 Z 軸のスケールは今は動かすつもりはないんですが、X と Y は動かしたいと思います。なのでまず XYZ 合成を追加します。シフト A ユーティリティベクトル XYZ 合成を追加し、スケールに接続します。で、今000で消えてしまったので仮に1にしておきます。今回この XY のパラメータを変えていくんですが、例えばこういうふうに X と Y の値を直接変えるだけだと全ての円柱のサイズが変わってしまいます。で、今回はスプラインパラメータというものを使います。シフト A カーブ読み込みスプラインパラメータ、こちらを追加します。で、この係数というものを X と Y に接続してみましょう。すると一番下の点がかなり小さな円柱になって、そこから上に行くにつれて円柱のスケールが大きくなって少し竜巻のような形になりました。スプラインパラメータっていうのは
今元に追加したこの二次ベジエですね。この長さを0から1に見立てるというものになります。それがこのスプラインパラメーターの係数から出た値になっています。なので下は0ですね。で0から1にかけて今は直線の形になっています。一定の割合で0から1に値が増えていくので、このような形になっています。今は一定の割合で増えているこの0から1の値の範囲を調整できるようにフロートカーブを追加しましょう。シフト A、ユーティリティ、数式、フロートカーブ。こちらを追加して XY に接続します。このように一定になっています。このグラフの中のカーブ、今はこの2点しかないですが、この途中でクリックをしています。するとこのように点が1つ増えました。これをマウスで操作するとこのグラフの形を変えることができます。ここが開始地点、下の方ですね。ここを上げれば下が大きくなりますし、この中間を下げたり上げたりするとこの間のスケールが変わっています。今回はオブジェクトを回転させたいということなので、下が尖って真ん中が少し膨らんで最後は少し尖るような形にしたいので、仮にこのようなグラフにしておきます。次にこの円柱の角度についても調整をしていきたいと思います。今スケールは変わったんですが、全ての円柱が真上90度を向いていることになっています。今回は傾きに合わせて円柱も傾くような表現をしたいので、その設定をしていきましょう。使うのはこのポイントにインスタンスの回転になります。まずはオイラーをベクトルに整列を追加します。シフト A、ユーティリティ、回転オイラーをベクトルに整列。こちらを回転に接続します。円柱の Z 軸、これを傾けたいので選択するのは Z になります。で、向かうベクトルについてはこのカーブに沿った角度を取得したいので、カーブタンジェントノードを追加します。シフト A、カーブ、読み込み、カーブタンジェント。こちらを追加してベクトルに接続します。するとこのカーブに合わせて円柱も傾くようになりました。少し分かりやすいようにするとスケールを調整してこのようにして、ここでグループ入力に設定した終了の地点エンドの他のパラメータを調整するとこのようにカーブが移動しますが、それに合わせてインスタンス反映した円柱の角度も変わっているのが分かります。ここで角度の設定ができました。そして次に今の円柱はデフォルトのまま反映しているので少し滑らかにしたいので、ここでスムーズシェードを追加したいと思います。シフト A、メッシュ、書き込み、スムーズシェード設定。こちらを追加します。それでは次に今この状態だとこのカーブに沿って円柱を重ねることができました。カーブの角度に合わせて角度も変えることができましたが、このままだと回転しているようには見えないので、一部真ん中だったり指定した範囲の円柱については今カーブをこの円柱の原点に置いてますが、これを XY 方向に少しずらしてジグザグにずらして動いているような表現にしたいと思います。で、あくまで今円柱を反映しているポイントを XY にだけずらすということをしたいと思うので、ポイントを動かすために位置設定ノードを使います。シフト A、ジオメトリー、書き込み、位置設定を追加します。で、位置設定ノードの XY だけを使いたいので XYZ 合成を使います。先ほどの XYZ 合成をシフト D でコピーしてこちらに持ってきます。バックスペースキーで戻してからこのベクトルをオフセットにつなぎます。それでランダムな範囲で XYZ に動かしたいのでランダム値ノードを追加します。シフト A、ユーティリティ、ランダム値。で、今回はマイナスの値からプラスの値までの範囲でランダムに設定したいと思うので、この最小を仮にマイナス1、最大を1にして X と Y につなげてみましょう。それぞれがすごい大きく動いて何かわからなくなったので、ランダム値の値をかなり少なくしていきたいと思います。上下 0.1 にしました。で、少し問題があって今分かりにくいので仮に Z を上げますが、先ほどせっかくカーブに沿って円柱の角度を設定できるようにしたのに、ポイントをそれぞれランダムにしてこのカーブ自体がジグザグになっています。そのジグザグのカーブに沿っ
って角度を取得しているので、その円柱もポイントによってその角度に合わせて傾きをつけてしまっているので、円柱の原点もこのジグザグに合わせた角度になってしまっています。で、これだと少し先ほど設定した意味がなくなってしまいますので、違うノードで解決していきたいと思います。今回は属性キャプチャーノードを使います。シフト A、属性キャプチャーですね。で、今この1設定ノードでポイントを XY 方向にランダムにずらして少しジグザグのようなカーブになっていますが、その手前ですね、1設定で動かす前のカーブ、このカーブのベクトルを取得したいと思います。なので属性キャプチャーのカラムをこちらベクトルとポイントにします。そしてこのカーブリサンプルの後ろをこのジオメトリーに挟み、そこからその出力したものをここに戻します。で、この属性キャプチャーはその段階の値を取得するだけなので、ここで何かジオメトリーに影響を与えるということはないです。なので結果的にはここに間に入れても何も変わらないということになります。そして少し分かりやすいようにこれを移動させますが、今角度についてはオイラーをベクトルに整列にここカーブタンジェントをつないでいました。で、ここをこの1設定の前の属性キャプチャーした値をつなげたいと思うので、まずこのカーブタンジェントですね。ここはここになりますね。この1設定でポイントを動かす前のカーブ、そのカーブのカーブタンジェントの要素、そのポイントのベクトルを今ここから出ることになるので、それをここに入れるということは先ほどカーブタンジェントにつなげたものと一緒になります。少しここに制御点を作って見やすいように動かしておきましょう。するとこのカーブに合わせて円柱は垂直になっていますが、反映されている円柱はそれぞれ XY 方向にランダムに動いているというものになります。で、今ですね、少しランダム値についてはそれぞれ X と Y に同じ値を入れてしまっていたので、このランダム値自体をベクトル形式にしたいと思います。この今ランダム値と XYZ 合成でしたが、少しこれをこのランダム値のベクトル1本にしたいと思います。で、X はマイナス 0.1 から 0.1、Y も一緒ですね。Z は0のまま。このようにしてこの値を1設定のオフセットにつなぎます。すると XYZ それぞれにいろんな方向にランダムに動くようになりました。こうですね。これでだいぶ回転しているエフェクトのようにできてきました。で、今回は今すべてのポイントについて1設定で XY 方向にずらしていますが、この上と下についてはある程度固定してこの間だけをずらしたいと思います。で、1設定のここの選択につなげればそれを制御できます。カーブの両端を設定するときは端を選択というノードがあります。シフト A、カーブ、読み込み、端を選択。この結果をここの選択に入れてみます。この主端サイズと終端サイズの仮に10ぐらいにすると、今逆にスタートの地点から10個のポイントと終了の地点から10個のポイントだけが今ずれました。その間のところは動いてない形になってます。で、今回はこの逆のことをしたいので、出力結果を反対にしたいと思います。シフト A、ユーティリティの数式からブール演算ですね。今回はこれを使います。これを端を選択と間に接続します。で、こちら否定を選べば、端を選択で選んだポイント、その結果を反対にして出力することができます。で、今回は、主端、終端ともに5ぐらいにしておきます。これで、主端と終端を固定して、間だけが回転するようなノードができました。このシード値を調整することで、ランダムのパターンが変わるので、こう動いているように見えます。で、これをアニメーションを再生したとき、自動でこのシードが変わるようにしたいと思います。シフト A、入力のシーンタイム。で、こちらのフレームをこのシードに接続します。そしてスペースキーか、こちらの再生ボタンで再生をしてみると、自動でこのシードの値が変わっていって、指定した範囲の円柱のポイントが XY にランダムに移動するようになりました。今は1フレームごとにシードを変えるという風にしましたが、この回転のスピードを調整することもしたいと思うので、ここに数式を入れておきたいと思います。数式ですね。
ちらを入れます。そしてここを乗算にしておいて、この値を調整すれば何倍かに速くなったり、1より小さくすれば遅くなったり。で、ここも調整できるように先ほどのグループ入力の空きソケットを接続しておきましょう。これ値だけだと少しわからないので、こちらの名前はスピードとしておきます。そして最後にこのエフェクトマテリアルを追加すれば完成になります。シフト A のマテリアル設定で追加します。マテリアルは新規にスピンとでも作っておきましょう。で、今回はアニメの回転を意識していますので、少しトゥーン調にしたいと思います。で、トゥーン系のマテリアルは、有料のアドオンだったり、いろいろ YouTube でもあるので、今回は少しシンプルなものを簡単に作っておきます。じゃあ、シェーディングタブに移動します。そして、この BSDF シェーダーですね。この後ろにつけていきます。まずは、シェーダーの RGB 化を間に挟みます。そしてこの後ろにカラーランプを接続しましょう。で、こちらのパターンは一定にしておきます。少し反映するのを忘れていたので、こちらのマテリアル設定に先ほど新規作成したスピンを追加しておきます。もう一度シェーディングタブに戻ると、このようなものになりました。この白を少しグレーっぽくして、このように回転しているシェーダーにしたいと思います。以上でメインとなるスピンのエフェクトが完成になります。次にですね、このスピンの回っていることを表現するために、エフェクトの周りに白い線を追加していきたいと思います。で、今回このエフェクトについてもかなり細めた円柱を反映して表現をしていきたいと思います。角度もそのままキープして、その白いラインをつけるのも回転しているとこだけにしたいので、この端を選択で指定した範囲ですね。そこと同じところに白いラインをつくようにしたいと思います。なので、その円柱を元にした白いラインを反映する元のメッシュというのは、この位置設定のジオメトリーの後ろにつけたいと思います。まずポイントにインスタンス作成を Shift D でコピーします。そして位置設定ノードから出ているジオメトリーをこちらのポイントに接続しましょう。そして同時に出力したいので、ジオメトリー統合をジオメトリーから選んで接続し、こちらも追加しておきます。そして円柱も同じく追加していくので、この円柱を Shift D でコピーします。これをインスタンス反映してみましょう。今回はこの円柱の上下の幅は埋める必要がないので、このフィルターの N 号、こちらはなしに設定しておきます。このように空洞になります。また、これだとこの幅がありすぎるので、深度をかなり小さく設定していきたいと思います。仮に 0.005 ぐらいにしておきましょう。こんな感じですね。それぞれのずれた円柱に対して周りにつけることができました。で、ただ今は角度はこれで調整できていないので、この回転の角度についても先ほどのここですね。このオイラーをベクトルに整列で使ったこの回転。こちらをそのままこの回転に接続します。少し今分かりにくいですが、このように角度を変えてもこの周りのラインもついてくるようになりました。次にですね、各ラインが円柱なので一周回っています。これだと変なので、この円柱を必要な部分だけ削除していきたいと思います。使うのはジオメトリー削除になります。Shift A、ジオメトリー処理のジオメトリー削除ですね。こちらを追加します。で、今、これだと全て消えてしまっているので、ここの選択ノードを使って調整をしていきます。で、ランダムに消すということで、ノイズテクスチャーを Shift A から追加しましょう。そして同じく Shift A からユーティリティからカラーランプを接続します。そしてこのカラーランプをこちらのジオメトリー削除の選択に接続します。そしてカラーランプの値を調整すると、こんな感じで一部を削除することができました。で、ただこれだと削除はしたものの全てが揃っているので、少しそれぞれの回転も変えたいと思います。で、今ポイント23作成の回転が埋まっているので、ここにもう一つノードを追加しましょう。Shift A からインスタンス回転を選択し追加します。
で、ここにランダム値ノードで回転の幅をつけてあげます。ランダム値を接続し、こちらを回転に接続。ランダム値回転ですね。こちらをまたベクトルにして、今度は Z 軸にだけ回転させたいと思います。こちらをマイナス3から3ぐらいにして、これを回転に接続します。このように、それぞれずれたラインにすることができました。そして、今は色がついてないので、マテリアルを追加していきます。マテリアル設定を Shift D でコピーして追加しましょう。で、色については、またマテリアルをですね、じゃあ、プラスキーで新しく追加して、じゃあ、新キーを押します。名前は、ラインぐらいにしておきましょう。で、シェーダーを、簡単に放射シェーダーぐらいにして、こちらにラインを追加します。少し輝いていた方がいいかなとも思うので、値を強くしておきましょう。最後、レンダリングのところでも調整しますが、光らせるためにこちらブルームを入れておきます。こんな感じですかね。で、今ですね、この回転していないところも少し残ってしまっているので、ここのインスタンス作成ですね。ここの選択を、この否定、ブーリアンの結果もつなげてあげましょう。すると、この回転しているところだけ、このエフェクトをつけることができました。以上で今回作りたかったノードが完成になります。実際にアニメーションを作るときは、ここの終了の地点だったり、このオブジェクト自体の位置っていうものをキーフレームで調整してあげたり、この回転の速度を変えてあげたりするのも面白いかもしれないです。今回調整できるパラメーターをいろいろ試してみて、面白いエフェクトを作ってみてください。無事にスピンエフェクトを作ることはできたでしょうか？今回のチュートリアルを参考に、カーブに沿ってインスタンス反映したものの調整方法が少し理解できたと思います。ぜひいろんなアイディアで面白い作品に挑戦してみてください。気に入ってもらえた方、まだまだ見たいなと思っていただけた方がいれば、高評価とチャンネル登録をお願いします。それでは次回もジオメトリーノードを使って一緒に遊んでいきましょう。お疲れ様でした。